は長年くらたまってる。これなんだよな、面白いカレークレーンかかるんだよ。すごいね。あ、いいね。というわけで無事走ることができるようになったよ。印象としては思いのほか元気。フロントブレーキはどう調整してもちょっと隙が弱めだったので、ブレーキシューかと思われるよ。リアブレーキはよく効くよ。両方かければ普通に止まるよ。どっかなら少しかけてもまあ止まるね。ブレーキの効きは必ず見ておかないと、いざという時危ないから要チェック。それ以外は正直普通の株だね。30年前の車両でも普通に走っちゃう。パーツの豊富な株ならではだね。乗ってる感じね、俺はお腰に優しくていいけど。バーディーのシートは比べ物なんだよ。バーディーのシートは固めじゃなくて硬いからね。仕上げにルックスで磨くよ。この辺とかも元がもっと真っ白だったな。さってやるだけでもこれくらいは綺麗。さすがルックス。ルックスはすごいねこれね。ルックスでちょっとだけシートを磨いてみる。半分だけね。軽くね。ホンダが消えるのかホンダが白くなるのか。なんか甘いね。
正面から撮ったのか。あんまり変わらなかった。闇側が磨いたの。まあシートはやっぱ変わんねえか。無理だね、うん、軽くやったとはいえこのシートがねほんと、うん、動かすたんびにサビが落ちちゃうんで、うん、ここら辺なんかさもっと綺麗にしたはずなんだけど、うん、動かすたんびにサビが起こってきて、そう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 、なんか汚く見えちゃうけど汚いんじゃなくて綺麗なんで、タンクの方は、うん、シート裏のサビがすごいのでどうしてもサビが落ちてくるよ。でもね、バタバタするたんびに粉がバタバタ落ちてくるからさ、サビが落ちてくるから、すごいよねこのシートは、うん、このシートはさすがに交換した方がいいかもしれない。サイドカバーの部分新品にしたよ。うん、つけてんの見たことないからさ、こうね、こういう風になるんだ。まあおしゃれ感もそうだけど、バッテリーケースのなんかさ、楽、すげえ楽。手で外せるんでしょ。手で外せるから。これって何なんだろうね。オプションなのかな。純正でこれがくっついてる車両があるのかね。これ純正なのよこのノブって。うん、まあ他の車種になんかあるんだろう、ね。あるんだろうね。調べてみたらもともと優勢のパーツみたいだよ。いやルックスは本当にいいね。デラックスとスタンダードでそんなに塗装違うんだ、うん、カスタムはどうなんだ。カスタムもさちょっとラーエっぽくなかった。そうじゃなかったっけか。これは綺麗だよね。なんか本当に言うほどラメ感はないかな。点サビ以外はもうかなり綺麗、うん、もういきなりピカピカになるもんな。一発でピカピカになるからさ、あの最初のホコリだけ取ってしまえばさ、泥とホコリだけ取ってしまえばアートルックスでなんとかなる。耐久性はどうか知らんよ。でもかなり綺麗になるよ。うん、マメにやってきゃいいんじゃないかな。マメにやるんだったら俺はシリコンスプレーの方がいい。ご視聴ありがとうございました。よかったら他の動画も見てね。